はい、どうもこと杉浦太陽です。さあ今回はなんと踊ってみたです。 BE:FIRST のギフテッド踊ってみた。それも素人が2週間でどこまでできるかというね、すごく過酷なダンスレッスンなんですけども、前回のぞみが踊ったシャイニングワンより難しいそうなので、果たして素人の私が踊れるのかどうか。どうですかね、踊れますかね私。いや、別に不可能はないです。不可能？なんでこんな急に踊ってくれと思う？いや、踊ってくれっていうか、やっぱり BE:FIRST を家族みんなで応援してるわけじゃない、はい、だからもうデビュー曲だから、はい、そこはもう私だけじゃなくて、みんなで応援しようっていう気持ちを込めて。なるほど、踊ろう。じゃあちょっと2週間でどこまで私が上達するのか。そう、本当にダークに関してはダンスが未経験だから、未経験の人がどこまでこの約 何週間っていうか、まあレッスン的には2回か3回みんなの夢と希望を与えるために頑張ります。頑張ってください、はい、というわけで、今回どこまで成長できるか追ってみました。頑張ります。それではスタート。ターチャンネル。初日終えました。3時間やりましたが、ついていくのが精一杯でございます。でも、先生たちは息切れしてないんですね。今日で 50% の振りを教えてもらいましたが、2週間後にどうなってるでしょうか。お楽しみに。疲れた。はい、ダンスレッスン2日目でございます。一番難しい日が今日なんで、自信が全くございません。どれやるしかないんで、やるぞ。お願いします。2日目が終わりました。もう40歳にはきついです。いや、まあ、ノアがねめっちゃずっとやってるからすごいよな。
正直、置いていかれすぎてついていけない現状です。このまま本番いけるのか、はあ、久しぶりにこんな感じ気持ちになったな。挫折頑張ります。なんとか家族でダンスなんでやるしかないんで、一旦家に帰って仕事の合間に練習するしかないんで、頑張ります。お疲れ様でした。スローでやってて、行ってこい。大丈夫です。ちょっと恥ずかしいですね。はい、ついにダンスレッスン3日目でございます。踊れるかどうかここでラストなんでね、ちょっと仕上げていきたいと思います。これは本番1回やったら無理かもしれない。あーでもなんか一連の流れが頭に入ってる。あーすごい素人だって頑張れば頑張れるんだよ。いやもうちょっと練習して本番に挑みたいと思います。はい、最終日がやってまいりました。いよいよ本番でございます。本格的なセットで踊ったこと、あ、ここかここセットじゃない、ここ楽屋だった。今日はね、ノアもいるんで親子の共同作品ということで楽しんでいきたいと思います。もうあとやるしかないからね、頑張っていきたいと思います。やばい、ちょっと抜いてるぐらいの方がいいかもしれない。いや、ちょっと見てみて、抜いてると一生懸命やってもちっちゃく見えるじゃん。一生懸命やりすぎて考えてもらえるな。なんとか終わりました。恥ずかしいかも。本当に素晴らしいパフォーマンスで。いや、まあ、僕自己採点は、ね、70点かな。いや、あのね、思った以上に馴染んでたから。ほんま。まあ、70点取れれば。これはね、本当にママさんが泣いちゃうと。いや、本当に。テイク2、3ぐらいの方が動けてたけど、最後もカクンっていうか、これはマジでプロジェクターで大画面で見よう。まあ、いい思い出になりました。ありがとうございました。辻チャンネルをぜひね、この本番の方ご覧ください。いやー、ミーティング。ほんまに大変だ。
どのロケよりも体力を使いましたね。頭と責任感と家族のいい思い出になりました。ありがとうございました。お疲れさんでした。めっちゃ近く家族になりました。いい思い出だね。もう多分一生ないかと思います。ないの？ないの？ないの？ないでしょう。いや多分癖になって、うん、絶対やる。あれっつって多分ギフテッドかけて踊っちゃってるじゃない。ノアと一緒にやればいいのに俺足引っ張るやつ。今日は何とか持ちこたえたけど、そうなんです。ただちょっとスタジオの時間がギリギリということで、はいはい、すぐに着替えと、はい、お疲れ様です。